さて映像はセミファイナルの映像になりました。30分一本勝負コマンドボリショイ対三崎かな戦をご覧いただきたいと思います。に発展的なものが出てくるかというと、僕はあながちそうではないと思うんですよ。やはりこれまで培ってきたものがあると、でそのものをですねお客様に提示することができていないというのが最大の問題点だと思うんですよね。要するに彼女たちがやってきたものというのがいい形でお客さんに伝わっていない、あるいは伝えきれていないという、でそれはレスラーも我々フロントも含めての一番の問題だと思います、ですからこの日も全日本女子プロレスとの提携工業とは別のオリジナルの JWP のメンバーということで、選手みんな張り切っていたのにそれがお客様に伝わらない、レスリーが伝わっていかないというのは、やはりこれを切り口を変えた形でお客様に伝えていかない、いく努力をですねしていかないと浮上はしていかないんじゃないかなと思います。という、山本代表の見解ですけれども、伊豆さん、やっぱり見せてるものはここ素晴らしい素材がね、JLP マット展開してるわけですから、そうですよね、それをいかに見せるかというね、も一つ大事な要素だと思います。そうですね、伊豆さん、その辺あたりはどうですか。やっぱりね、一口に、例えばじゃあ選手の成長を待つということがあります、だからそれもやはりかなり時間を要する作業なんですよね。確かに、ではそれまでにやっぱりそれだけの選手がいろいろ揃ってる、じゃあそれのためにその選手たちどうやってね注目を浴びさせればいいのか、どうやって、興味をそそればいいのか、でそういうことを考えることがまず今必要だと思うんですよ。もちろんだから選手の、育っていく過程、そういうものを見るのもね、待つのも必要ですけども、まずはこのリングにどうやって興味を持ってもらうのか、そういうところが今ね一番必要じゃないかと思うんですけどね、全くその通りですね。ですから、これはお話に出して、申し訳ないことがあるかもしれないですけど、やはり JD さんのあのアプローチは JD さんなりに非常に素晴らしいことだと思うんですよ。これがやはり JD のその一つの起爆剤で自分を大いに刺激されました。今度はやはりその全く同じことを我々やってもこれしょうがないですから、 JWP 何の何かこう、起爆剤というものを持っていかなきゃいけないなと思いますね。伊豆さん、今までね、JWP というのはそういう新しいことを常にやってきた団体ですからね。そうですよね、いろんなものを開拓していかれましたね。当然今までの姿勢を貫いて、これからさらにね、今が過渡期で、こういう状況ならば、またさらにいいものを出していくという姿勢はね、それは分かりますよね、ファンとしましてはね。そうですね、そこにね、やっぱり横にこのアイデアマンの山本さんがいることですから、何を考えてるのかちょっとお聞きしたいんですけれども、なるほど、一つにはですね、今後の試みといたしまして、JWP ホール、上野東天港で、ザ・道場ハートと題しまして、完璧に JWP の原点回帰を企画しました。必ず試合の前には規定がありましてね、試合の前には必ず両選手握手をすること、試合が終わって、お互いにその礼儀の意を表してお客様に一礼すると、マイクアピールは一切しないと。なるほど、要するにこの世界で、よく言われるその人情 の展開をですね、言葉で説明するんではなくて試合で説明すると、要するに試合の全てのお客さんに評価してもらおうじゃないかというものを一回やってみたいと思います。10年20年ぐらい前に本当にやられていた原点回帰、プロレスがそうであった姿に戻ろうということですね。そうですね、はい。伊豆さん、でもそれはまず、飾られたものを取っ払って、中身を良くしよう、見てくれ、これを見てくれという感じに伝わりますよね、そういう意気込みというのはね。逆にね、これ試合に注目しやすくなるんじゃないかって感じしますね。あれば選手もそれの方がやりやすいということは起こってきそうですよね。そうですね、当然ながら、ある意味そのマイクアピールを一切排除するとか、その今までのプロレスから考えると、一つ賭けという部分でね、いう感じもするんですけども、でもそこまで、あえて踏み込んだね、この道場ハートというやり方はね、ぜひもうこれを注目したいものになりますよね。今後の JWP、その道場ハート、そういった戦い方もね、一つ皆さん、ファンの皆さんは注目していただきたいと思います。それと同時にですね、この全体としての JWP の応援を、ますますこれ、やっぱり、強くしていただきたいですよね、山本さん。見守っていただきたいと思います。必ず、ジャスミンの期待に応えるように、フロント選手一度頑張っていきます。そういった気持ちで、このバトルステーション最後まで今日はですね、お付き合い願いたいと思いますが、さあ、それでは、試合の方に戻りたいと思います。今、シングルマッチが展開されていますが、三崎、そして、ボリショイです。山本さん、やっぱり、皆さんもご存知だと思いますが、三崎の足、膝がですね、ちょっと心配されていると思うんですが、どうなんですか、代表に伝わってくるコメントとしては。大体の選手はもう大丈夫ですと、1試合欠場するために何か自分が取り残されているような気がしますから、ある程度、だましだまし、どうしてもリングに上がってしまうんですね。三崎も、一
自分では大丈夫ですと言ってるんですが、自分はやっぱり正直言ってまだ、何十パーセントしかないと思いますね。はい、ドロップキックを放っていきました。確かに泉さん、選手で、はい、私ちょっとダメですっていう選手はまずいないですもんね。いないですよね。やっぱみんなプロ意識としてね、出たいっていう気持ち強いですからね。そうですよね。見たけもやっぱりその、あんま同じですからね、気持ちとって結局ね、非常に気持ちがね、前に前に行く選手のうちの一人ですもんね。でもやっぱりね、僕も山本代表と同じ意見で、はい、やはりね、これ試合するにはまだまだ辛いなっていう感じするんですよね。ああ、そうですか。そして、今現在見慣れたその三崎のコスチュームスタイルなんですけれども、一時期あの泉さん、はい、怪我から復帰して、オープンフィンガーグローブつけたりなんかしましたよね。ましたね、あのコスチュームの感じでして、これもやはりあの一種のお守りというかですね、まあ、やっぱり自分の精神的に俺もちょっとあの怪我をしてますけど、まあ、ちょっとそういう意味でつけたみたいですけども。あ、なるほどね。まあ現在そういう姿ではありません。ボリショイと戦っています。まあ、代表としましてもこの三崎にですね、まあ、怪我のこともありますけれども、大きく太く、そうですね、もっともっと太くなってほしいという気持ちが大きいでしょう。はいはい、この三崎かなというのはですね、まあ、あの今同期の4人の中でも一番その自己主張をしたがるタイプなんですよ。非常にあの自己アピールというものを考えてここまで来た選手ですから、今のその膝のその不調というのも歯がゆくてしょうがないと思うんですよね。そしてあの、花がありますもんね。そうなんですよ。しては、ね、もう本当に今これ勝負だというところで怪我をしてしまったんで、かわいそうでしょうがないです。はい、なだれ式の今バックを取っている三崎なんですけれども、お、いずれこれボリショイが主導権握りました。あ、そうですね、今こらえましたね。さあ、初戦はベテランのボリショイです。肩車に成功しました。このままどうするんでしょう、バスターか。いや、切り返されていきます。このままカウントを言います。カウントは2です。この辺りも、まあ、試合 の、 その攻防は成り立ってるんですけども、なかなか2人の気持ちがこちらに伝わってこないですよね。一つこう熱いものが感じられないですね。バックの選手、脇固め、これはボリショイのいつものスタイル。そして腕しぎに移行していきますが、これはまだ完全には入っていません。リングサイドから見ていた泉さん、はい、このベテランのボリショイの方は選手がどのように捉えますか。やはりあの前場との提携が始まってからですね、はい、あの初めてねボリショイ選手に強さというものがね、あのアピールできたと思うんですよ。もちろんこれまでも影の実力者といいますか、まあ、コマンドボリショイとして、まあ、強いというイメージはありましたけども、はい、それが初めてね満点下に示されたという感じがしたんですけどね。やっぱり定型あるいはまあ対抗路線、こういうふうに形は変わってきましたけども、そういうことは選手を何かこう一つ吹き出せるものもあるんでしょうね。そうですね。それで今あの JWP タッグをやっぱり取り返すという一つのテーマがありますからね。確かにね、今奪われた格好になってますからね。まあ、あのパートナーが誰なのかまだ分かりませんけど、ね、はいはい、やっぱりボリショイ選手は、まあ、早くねその JWP タッグというものを取り返すという大命令を果たしてもらいたいですよね。今パートナー探しの状況であります。まあ一つそういった意味でもボリショイもあの今模索の状況なのかもしれませんね。まあそうですね、まあ、この試合でもね、はい、やはり何か一つその答えが出てくるとしたら、まあ、面白いとは思うんですけども、まあ、このベテランでさえそういう状況にある、まさにその JWP が今過渡期にあるというのは、どのポイントを切ってもやっぱりそういうことが言えそうですね。やっぱりそうですね、まあ、あのベテラン勢がですね、まあ、今一つの、まあ、グループを形成したり、それとそれからまたその下の世代が、僕はまた一つ確実になるともう一つのグループを形成しつつあると思うんですよ。ありますね。でまあ非常にやっぱりプロレスっていうのはキャリアが重んじられる仕事ですし、はい、またそのキャリアっていうのはやっぱりどんどんその上の選手はその引退しない限りやっていきますから、どんどん引き出しが増えていくわけですよ。そうするとそこから下の世代というのは何を見せていくかというと、もうこれはフレッシュなもの、今までお客さんが見たことがなかったものをですね、どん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 見つけていかなければいけないと思うんですよね。で必ず時代はそちらの方に向いてくると思います。はい、でもうそれを、ま、さっき伊豆さんもおっしゃいましたけど、これを待っているんではなくて下の方から自発的にそれをどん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 提出していかないと、時代に取り残されてしまいますよということですよね。今ちょっと伊豆さんやっぱり完全には ね、今右足の方膝を押さえてますけども、まあ、両膝ね水井君はねちょっと弱いというか。そうですね、やはりもう一つのね膝もねどうしても怪我しろをかばってしまいますからね。そうです。あ、余計両方にやっぱり負担が来てしまうんですね。かかるみたいですね。当然だからね。まあお医者さんの方には、はい、まあテーピングさえしてれば試合の方は大丈夫というそうなんですけども、まあやはりどうしてもねこの試合中にこういう状態がね、はい、まあ
多々見られる感じがします ね、はい、そうですね。この辺がしっかりして、さらにフレッシュなところがより一層集まって、先ほど言いました、底上げがこの JWP をさらに一歩進む新しい JWP に生まれ変わらせるという展開になると思います。ですから、もう、うちが働きしてから、常に自分は新しい世代、も光らせていくと、まあ、当然その、まあ、ナウリーダーと言われる人たちも当然光ってもらうと困るんですけども、次の世代をどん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 お客さんに見せていこうという作業はこれしてきてるんですね。ですからこれをもうやめるわけにはいかないですし、これも僕の何て言うんですか、ライフワークみたいなもんですから、でその中で工業的に停滞があってもですね、この先はもうずっと続けていきたいと思います。そのために代表も掘った後の絶戦もありますし、そうですね、自ら戦うというファイティングスピリットをね、全面に押し出しています。はい、うん、ところで今日ヒゲはなくなっちゃいました、ね、そうないですね。はい、これはシワハート山桃の顔に原点回帰、ベリースマート山桃じゃないですか。ベリースマートはまたお見せいたします。はい、先ほど3試合目に出た阿部ちゃんが JWP に出た感想って聞いたら、はい、山本代表のヒゲがかっこよかったですって言ってたんですけど、そうですか。はい、あ、じゃあそれだけよかったなあ、そうですか。はい、なんだ、山本さん今まで素晴らしいコメントしてたのに、はい、そういうでも今もそれも山本の一つの顔であります、はい、山本代表の顔でありますが、さて、おっと、幅広い山本代表、いろいろなことを、まあ、アイデアマンであります、常日頃考えてらっしゃいますが、これからの展開本当に目が離せないと言っても、過言ではないと思います。そうですね、今が一番その JYP が苦しい時ですから、こう、ね、お客さん見てたと、ね、こういう時の団体っていうのは、まあ、一ファンに戻っちゃ申し訳ないんですけど、面白いものがありますからね。はい、こういう時も売り物にするというね、そうですね、だけどファンはこう見ておかなきゃダメですよね。そうなんです、特にね、道場ハート面白いなと思うのは、はい、関西選手は、ね、出場しないと、お、いうことなんですよ。関西選手出ないんですか。はい、これは、まあ、関西と自分の企画でもあるんですけども、はい、要するに最初の JYP がやっていたことをですね、もう関西がいないということは、まあ、森下はいるんですけども、もうほとんど完璧に入れ替わった形の人間でやってみたらどういうものができるんだろう。はい、ですからさっき伊豆さんおっしゃったように、非常にそのギャンブル性が多い工業なんですけども、まあ、これがもし失敗したとしてもですね、必ずその選手の反省に新しいものが加わってくると思うんですよ。うん、でもう道場ハートのその2も、もう決定してますんで、はい、これはこれからどんどん続けていきたいと思います。ミサイルキック、これはファン皆さん先物買いじゃないですか。これはいいものですから見ときましょう、はい、というね、気持ちがもういっぱいでありますが、ミサイル今度は対角線から、小柄なボリショイはこの辺にはちょっと吹っ飛ばされてしまいました。たまらないものがあります。でもやっぱりね、ちょっと足を引きずってるんですよね。はい、そうですね、ちょっと動きがやっぱりぎこちないのは仕方がないのか。そして先頭ダイブしました。カバーに行きます。カウント数完全には取れません。この辺のちょっとやっぱり手こずってますよね。そうですね、まあ、技一つ一つではね、はい、そのあんまり痛さとかは感じさせないんですけども、やっぱりこのつなぎとかになるとね、それはちょっと見えちゃいますよね。やっぱり動きがスムーズにいかないんでしょうね、本人がやっぱり一番それは分かってますでしょう。そういう選手ですからね、やっぱりちょっとこの膝が痛いと言ってもやっぱ気持ちを伝えるってことをね、はい、ちょっと見せてもらいたいですよ ね、うん、出るからにはやっぱりその情念なりね、自分を見せないといけない。そう、おそらく三崎本人としては、はい、なんとか技を披露して自分のいろんな面を見てもらってお客さんに満足させてもらおうという気持ちがあると思うんですけども、はい、これもう手負いですからね、その手負いの三崎からがどうするんだというものがやっぱり見たいですよね。そうですね、トップロープまで行きました。不安定から裏投げに行きます。これはものすごい角度でした。カウントあります。あっと、なんとか返しました。まさに手負いのこの花のあります選手、三崎かなでありますけれども、その辺にやっぱりずっと見てきているファンは分かってますから、うん、そうですね、ここをどう乗り切るかというのはね、期待しています。やっぱでもどうしても三崎がベビーフェイスに見えちゃいますね。根っからのベビーフェイスですよね。それはやっぱりキューティー選手相通ずるもあるんでしょうかね。ですね、もう互いにこの人は可愛さを武器にしていますね。うーっと、アッパーカット、ショーダが入りました。なるほど、やっぱりね、写真を撮るときでもね、はい、どうやったら自分が入るか可愛く見えるかっていうのはね、中央に熟知してますから、ね、なるほど、パッと自分で顔の角度作りますから。はぁ、あっと、これはまず腕を決めて、これ先生固めですね。はい、そうです。あー、これだけきっちりと入られるともうダメでしょう。ギブアップ、タップしてしまいました。結局この試合では自分らしさ、まあ随所にありましたけれども、その常連となってくるほどのものは
感じられなかったんでしょうかね。そうですね、あの三崎以外の選手にもあのこれはテーマとしてですね、はい、これからあの追っていくべきことだと思いますね。その他の選手も、はい、はい。